あ、そうなんですか？そういうルールじゃないですか、普通。あ、普通そういうルールなんですやってる、建設やってる間殺しちゃダメなんですよ、自由に。か？あ、そうなんですか？そうなんですか。なんでそんな動揺してるんですか？いや、大会ルールってそういうルールなかったんですよ。いや、ちょっと。最近始めたばっかり、あまりルールよく分かってないんですよ。ごめんなさい。いや、謝らないで。敵どこだろう。あ、いた。じゃあ VC11 ランチやるぜわ。いや、すいませんね。ちょっと、たまたまですよ、当たるの。うへ。あ、マジか。ナイスラドリー。お、ナイスキル。おー、ナイスキル。弱いな。いや、そんなことないっすよ。今のは足んなかったか、ランチャーとか走りきれなかったね。上になんか変な障害物があるせいで、走りきれなかったか、カチャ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 とか言って、それから覚えだ。うっか、マジか。これ無理。下から来るよ。逆空いてないから。あ、真ん中空いたわ。アンビだわ。出てきてもいいのよ。来ないかな。いないんだけど。サカピーさんだ。誰ですか？最高司令官の。おお。めっちゃ強いんですよ。あ、そうなんすか。マーセナリーで、はい。60キルおお、すごいですね。60キルしました。ごめん、幅ないし。はい。インフォで上がってきた。飛んでった。うわ、熱い。あー。うへ。今のがチャラさんですか？はい。チャラさんって誰ですか？そんな、なんか、名前からして会時間増えるかしか聞いたことない。あー。ゲームが。あー、上がれないか。あら、あら、あら、ナイスカバー。よかったですね。うん。地雷投げればよかったな。お、ナイスキー。コンテナ側か、洞窟だね、脇。あ、上に一人いるわ。あれ当たんねえかな。当たれよ。当たんねえか。まあ、しゃあない。
あ、取っちゃった気がする。いや、自分ポテさんしかしてたから。抽選本当に苦手なんですよね。そうなんですか。おうまい。ランクだけの。お、タカピーさん。おお。タカピーさん。はい。あ、タカピーさん、パーティーも入ってたんだ。来てないです。タカピーさん、どっちチームだ。ちなみに、時刻というか、開始時刻は。10時になっております。はい。あ、しまった。風間来てる人だ。あ、こっち来て。ごめん。10時10分前ぐらいにはパーティーでね。はーい、わかりました。はーい。どっちもからパス。あー、ナイスキル。ん見切るな。ナイス。おお、ナイス。ごめん、当てかけた。ラス1。ナイス。僕、スキルもできてないです。どんまいです。1キルできてるじゃないですか。はい、できてました。次どこがいいかな。そのままサルシスでいっか。